コシジロインコは、オウムモク、ヒインコかコシジロインコ族の鳥。英名には他に、ホワイト、ランプトローリー、または、ダスキー、オレンジローリーがある。ニューギニア島やその沖合にあるバタンタ島、サラワテ島、ヤーペン島に分布する。バンデットローリーズあるいは、ダスキーズと呼ばれることもある。和名は、腰部の羽が白いことにちなむが、この白い羽は普段は、 翼で隠れていて見えにくい。体長、約25センチで、お歯は短い。体色は茶色が主体だが、黄色系と、大々色系の二章あり、それぞれ首周りの帯や腹部が黄色、または、大々色となる。くちばしは濃い大々色で、下顎の付け根に露出する皮膚も大々色である。光彩の色は赤で、足は灰色である。死友とも同じ灰色なので、外見からは、 性別がわからない。幼鳥では、背から腰にかけての羽は黄色みを帯び、交際は黄色がかった灰色である。また、くちばしの付け根は黄色で、先端に向かって上くちばしは黒、下くちばしは茶色となる。非インコ化に共通するが、人によく慣れ遊び好きな個体が多い。このため、コンパニオンバードとして変われることも多いが、鳴き声は高く鋭い上に、大きく。 よく響くので、集合住宅では注意が必要である。また、食性が果実食なので、餌はペレットやネクターなど、より身近な積成インコなどとは大きく異なったものになる。餌に含まれる水分が多いため糞は水のような軟便で、しかもそれをさながら水鉄砲のような勢いで放つので、ケージの外まで糞で汚されることがある。原産地は、 ニューギニア島とその周辺のサラワテ島やヤーペン島などの島所であり、標高2500メートル以下に住む。ニューギニア島では、島全体に分布している。生息地は、主に亜熱帯、熱帯性の湿潤林で、低地林からマングローブ林、や山地林まで広く分布する。ありがとうございます。